時田和明61歳サラリーマン人生をかけて買ったこの街で第二の人生スタートします。虹の片運の平均年齢は69歳。何でも不安し何でも反対がこの街。お前の生まれ故郷だろ。何もないじゃんこの街には。昔この通りは賑やかでおしゃれでしたよね。祭りですよ時田さん。え、この街には祭りが必要なんですよ。おじさんたち立ち上がります。あの駐在警察官の花森美咲。虹の丘祭りを自分たちのお祭りにしたらいかがでしょう。なんかできそうな気がしてきた。ホームカミングデイ。ゆうくんだ。あの子が誘拐された。え、虹の丘祭りこの際いっそやめたらどうかと。いっつら、もっと出せよ。ら来るなら来てみろ。やろうね時田さん、お祭り。笑いと涙、そして冒険たっぷりのニュータウン人情喜劇が誕生。どうしました時田さん。私の定年プランにお祭りというのはなかったもんですから。ホームカミング